思い出の罪プラレビュー集。マイクロエース、オーナーズクラブシリーズ。ダイハツ CM 重低、オート三輪。32分の1スケール、オーナーズクラブとは、現在、最も手軽に入手可能なカーモデルシリーズなのですよ。ラインナップは、マイナーなノスタルジックカーが多く、古い金型を使用しているキットも多いんで、バリア引けなんて当たり前。でもまあ、ノスタルジックカーが大好きなおっさんには、好きな車がキット化されてるだけで嬉しいものですぜ。内装はミニカーレベルだけどね。脱脂もやらないとまずいんで、パーツを中性洗剤で洗って離型剤を落としてちょうだいよ。最近では、上形模型の引き立て役に一役買ってるのだー。自動車メーカー、ダイハツの出発点が三輪トラックだったのは、今更言うまでもない話だよね。戦前戦後にかけて、トラックイコールダイハツとか言われるくらいヒットしていたわけで、当時のトラックといえばダイハツの三輪トラックだったのですよ。キットは、昭和30年に発売された CM8 型の2台の煽りを、側面と後部の三方を開くようにしたタイプなんだよねー。昭和30年代にはとんでもない数が生産されてたんだけど、安定性や乗り心地に優れた、現在の四輪トラックにとって変わられちゃったのだー。ダイハツも昭和47年に三輪トラックの生産を終了したんで、今ではほとんど見かけなくなっちゃったんだけど、三輪トラックはコアなマニアがいたり、どこぞのじいさんが相棒を処分できねえで持ってたりしてるんで、たまーに走ってるのを見かけることがあるんだよねー。あとは、廃墟巡りなんてやると、朽ち果てた三輪トラックなんかがあったりして、絶好のシャッターポイントになってたりするのですよ。俺も乗ったことがあるんだけど、乗り心地がまるで違うんだよ。ダイハツといえば、ミゼット2に乗ったらスコープドッグみたいでスリル満点だったねー。狭いし怖えよ、事故ったら軽自動車にさえ潰されかねないよ。参ったねー。ダイハツの、まさにこの型の三輪トラックは、ガンプラブームの頃まではうちの近所でも現存してたわけで、鉄くず屋の親父が乗り回してたんだよねー。パーツはストックしてたジャンクをばらして、自分で整備してたんだとさ。当時の親父は、自分で車の整備するのが常識だったからねー。この親父はガキンチョが大好きだったんで、学校帰りに見かけると、あれー、乗せてー。って呼ぶと、途中まで乗せていってくれたものなのですよ。乗り心地は正直よくねー。シンプルというか、殺風景というか、ハゲの車は、助手席の足元が錆びてて穴が開いてたんで、恐ろしかったものなのさ。車体は丈夫。本当に丈夫。てか、家庭。俺が蹴りを入れてもへこまなかったものなのさ。その後、頭をボンネットに叩きつけられたんだけど、傷一つつかなかったぜ。サビはひどかったけどねー。キットの値段は800円だよ。ホロ付きのタイプも発売されてて、そっちの方がお得っぽいねー。オーナーズクラブの他のキットよりボリュームがあるんで、お買い得感が半端ないキットなのですよ。キットの金型が古いんで、細かいバリがたくさんあるのがとっても素敵。パーティングラインと一緒に処理をしてやろうね。フロントガラスや窓の周辺のモールドも甘いんで、掘り直すといいかもしんない。パーツの合いも悪いんで、調整しながら組み立てた後、塗装して接着すれば完成だー。塗装後なのと、隙間があったら困るんで、安い100円ショップのエポキシ接着剤が便利だねー。塗装は筆塗りでも OK。この頃のトラックなんてみんな暗い色だしねー。組んだら、艶消しのトップコートでも拭いとけば十分ですぜ。汚しはもう適当だよねー。水性の塗料でやるやつもいるし、パステルでやるやつもいるしねー。何を運ぶトラックなのかによって汚す部位が違うんだけど、大抵荷台は汚れてるか、錆びてるよねー。最近は、不死身のビールケース、ドラム缶セットや、小物関係のキットも出てるんで使うのも面白いのですよ。地味に高いけどね。この手のトラックには、会社名のマーキングが付き物なんだけど、当時は、左側から読むんじゃなくて、右側から読むタイプも多かったものなのだー。次回のキットは、これだ。